6月11日ドジャース対パイレーツ。6対1からの衝撃の逆転劇を徹底解説するっす。先発、大谷翔平は6回に3を投げ6奪三振。防御率は驚異の 1.06。まさに支配的な投球だべ。6回、ウォードの満塁ランで6対1。勝利を確信した瞬間。でもここから地獄が始まったっす。8回裏、ハート投手が4失点の大炎上。逆転スリーランで一気にひっくり返されたで。9回、大谷が意地の12号ツーラン。最後まで諦めない姿。これぞスターだべ。結果は8対9の惜敗。リリーフ陣の奮起に期待だべ。バイバイ。